離婚してください。これ以上自分の気持ちに嘘をつきません。どうして言えない、たった一言が。私が司さんを好きにならなければ、みやびを幸せにする資格なんてあるわけがない。最近ずっと変なんだから。司は幸せになっちゃいけないわけ。間違えたんならやり直せばいいじゃない。付き合うのは私だけでしょ。だから離婚するんでしょ。